ああいうマニュアルがあるんですけど、はい、ここは伝統系のものがもう主流なんです。あ、そうなんですか、はい、やっぱりその地域によって、場所によってはかなり違うんですね。内型のやつもあるし、はい、人型のやつもあるし、はい、でこれで出てきたのが大亀って言いまして、これ大亀 の破片が出てきてるんです、はい、ということは中央都のこの辺にはないものなんで、近畿地方から運ばれてきたという言われてます。であとバンガーなんかが見つかってるので、多分なんていうの、馬を使ったんじゃないかというふうに考えられてます、はいはい、さっき向こうの展示も馬の、そうですね、骨がありましたよですよね。よく見てます。はい、前方部と言いまして、はい、一応考えられるのはここで葬儀をやったんじゃないかと言われています。ですね、前方部と言って、で、いろいろと無能石粉とかありまして、クソヒなんかが入っている感じ。それとここと、クソヒの中に真珠、三角縁真珠鏡の破片が見つかっておりまして、これは長野県ではここだけなんです。あ、そうなんですか。だから中央とのつながりがあったんではないかと言われてます、はいはい、まあ大体この形自体も、うん、関西系の、そうですね、前方後円で尾根を漁してるからね、こう本当に丸っい形じゃないんですよ、はいはい、でミステリアスの古墳 の, この、学芸員の鈴木さんが言ってるんですけど、削っちゃうんじゃないかって言われて、丸く本体を作ったんだけど、はい、俺にそう、そういうようにしたから削ったんではないかというふうに見られていると、そういうふうには言ってましたけどね。でもいいでしょう。昔もこの景色が見れてたんでしょうね。だいぶ変わりましたからね。石がこう埋まってますけど、はい、これ大きさの形を示してます、ええ、さっき言った商品こういう形で出動してます。曲がってですね、三角部真珠鏡ってやつですね、はい、で大きさはこの中で一番下に形で組まれてまして、で周りがね、そこら中が古墳だらけなんですよ、はい、倉科古墳、土口古墳、そして天竜、千竜古墳といって、篠野の方でやってる。ああ、そうですね、発掘してますもんね、うん、住居跡が結構発掘されてますけどね。千住です。あと一個ですね。って感じですね。まあ、ここ見てても上流口のいい人たちなんですね。そうですね。ここ長野市街地ですよね。戦国時代だったら、ここから見るのは面白かったんだろうなと思います。そうですね。
あれが飯綱ですからね。そうですね。天気良ければね、アルプスが見えてくれるんですけどね。今日はちょっと遠いかな。ここのとこ北アルプスの方なかなか見えないですよね。まあ歴史と新しいものとちょうど融和しているところになりますね、ここはね。で、今は問題になってるのは、この八代君が来るか、商品を作るかっていう問題になってる、はいはい、この一角なんですね。そうですね、もうインターのすぐ脇ですもん ね。ですから、それをどうするかという、はい、来月の市長選のところで問われるんじゃないですか。推進派と反対派が出てきて、どうなるか。すごい騒ぎですよ。ああ、そうですよね。そういうのは選挙が絡んでくると大変ですよね。結構あの今回のさっき見てこられたと思うんですけど、レプリカっていう感じであると思うんですけど、はいはい、ほとんどがね国産だったんですよ。あ、これもね200単本で売られちゃって。こういうふうに整備される前はやっぱり木かなり湿ってたんです。あんな感じです、うん、ですから木がボンボンになってね、はいはい、全部取っ払って、吸い出してこういう感じですね。じゃあ下からはなかなか見えなかったってことですね。ただあるらしいってことは地元の人はみんな知ってたんですけど、はい、それがなったのが昭和46年頃、それが認定されたのかな。で、平成4年に、はい、国の方で認定して、で、そこから瓶にサインを取ってる。これが埴輪のあれですね。なわけですね。で、こういう形で埴輪を作ったということですね。どうしても埴輪っていうとね、あの、うん、人型のものがイメージが強いですよね。意味あるらしいんですけどね、まだそれ、わかんないですね、結局。こんな感じですね。ありがとうございます。はい、じゃあ、ちょっと行きましょう。これね、水が染みて、結局、凍っちゃうと膨張するでしょ。ああ、はいはい、そうするともうずれてくる。中からですね。歩いて20分ほどかかるそうですけれども、今日は楽して車で行ってきました。